皆さんこんにちは。ついに来てしまいましたガチャ動画のお時間です。ついに来たというか、お前どんだけガチャ引くんだよっていうぐらいだと思うんですけど、3925ジェムっていう中途半端な数が残ってるんですが、これで引いてって目当てのものが出てこなかったらちょっと課金しようかなといったところで、これさ、イラスト同じくない？これひどくない？これさ、まあ確かにさ、これキリトだけとかアスナだけとかにしたらなんか結婚してないやんって言われるかもしれないけど、これちょっと ひどくねえかこれ。まあコストカットですかね。これが片手再建のフルバーストスキルということで、こちら片手再建のヒートロンってやつだね。ヒートロンってなんだ、忘れたけど。で、俺今回狙うのこちらですね。このクリティカルダメージが 50% 上昇するアクセル中効果ですね。これが欲しいのでちょっと狙っていこうかと思います。なんでこれクリダメなのに欲しいかっていうと、まあこういうスキルみたいにですね、最近ねクリティ率が 1000% 上昇する片手再建のものが出てきているので、ちょっとこれがまあ欲しいといった感じですね。まあとりあえずね、まあ引いていきますか。まあそんな、まあ欲しい、なんて言うんだろうな、こんなす、なんていうの、もっとさ、引くスキルをさ、選別してさ、もっとなんていうの、厳選した方がいいと思うじゃないですか。お前、どんだけ、もう金ないんすよ、正直。金使いすぎて、最近もう。もうだからもう、引くやつ、ほんとさ、絞んないといけないのになんでこんなこと、まあ、してんのかなって思ってますね。で、多分皆さんお気づきの方いると思うんですけど、このゲーム実はねガチャゲーなんですよね。あのスキルゲーなんですよ。あの皆さんから搾取することに全力を注いでるゲームでして、お金払わないやつはまあでもお金払わなくても別に全然楽しめるけどね、まあ無料で。でも本当に、まあ、お金払わないとめちゃくちゃ強くはなれませんよみたいになってきて、悪く言えばまあそういうさ、あんまりお金払わないその無課金とか美課金プレイヤーをなんかないがしろにするっていうのはなんかそういう感じなんですけど、なんだけどよく言えば金さえ払えばめっちゃ強くなれますよみたいな。まあさすがにね、最低限さ、ある程度これくらいはさ、まあ周回するの前提っていうのはさ、まああると思うんだけどさ、まあそれはさ、まあどのゲームもあるじゃん。そういうのさ、さすがに全く周回しないでさ、課金だけして強くなるっていうのはさ、あ、でもどうなんだろう。なんかさ、カードゲームとか、まあ、カード強かったらまあ大体強いけど、なんかそのカード使うキャラ自体がさ、がレベル上がってないとみたいなの、なんかスキル取れないしとかもなんかゲームによってはありまするけれども、このゲームはさて、まあ、どういう感じでしょうか。で、これさ、このさ、ガチャ演出さ、俺始めたての頃あんまりそう好きじゃなかったんだよね。でまあ普通に最近は全然まあ、好きな方ではあるというか、まあそんな感じで、まあでもね、正直もう、なんか普通さ、スマホゲーってさ、なんか大体始まったらなんかその、売り上げがどんどん右肩下がりになってくるらしいんだけど、
このゲーム安定して5000万以上だいたい売り上げ上がってるんですよね。でなんかメモデフかなんか刷新した時5000万下回っ、あのセルランの話ね、まあ、セルランってさ、まあ、そういうさなんか予想でしかないものなんだけどさ、まあ、指標にはなるじゃんな、だいたいこれくらいさ下回ったらさもうやばいみたいな、これ息をするように課金をしていく。これさ俺さ最近もう外食とかもめっちゃしてんだけど大丈夫か、もう大丈夫かな、やばいな、俺死んじゃうんじゃねえ。ちょっとあの路頭に迷ってあのマジであの衣服活動なんかあの YouTube もさ更新しなくなって、ちょっとあのあれだわ、このゲーム自体ログインしてなくてさ、あの何もしてなかったら俺なんかタイミーだかシアフルだかで働いてると思ってください。もうマジで多分何もする余裕なくなって、もう働きづくめの毎日になっていくと思うんで、借金地獄で借金に追われる毎日みたいな感じになってると思うんで、あの心配しないでください、大丈夫なんで、私あの生きてるんで、その音信不通みたいになっても全然私こうね生きてるんで。ですんごい今更なんですけど、なんかこれこのガチャの背景なんか華やかですね。これどこでしょうか、47層で合ってるのかな。なんかスリカっていう人がいたじゃないですか。あのスリカっていう人さ、なんかピノっていうさなんか変なさちっこいドラゴンみたいなのさなんか飼育してるじゃないですか。でなんかそういう人がいて、こんなことある？え、これなんかあの前回の私のガチャ動画見た方いらっしゃるでしょうか。これね前回も当たったんですよ。なんでこれくんの？どういう確率なの？マジでバカじゃないの？え、絶対狙ってるでしょマジで。うっ応援してくれてんのかな、あの応援系なのかな。で何気さっきのあの応援の小春ね使いやすくてですね、攻撃モーションがカーブなんですよ。でカーブってめちゃくちゃ速くて、で闇属性なんですよ。で闇属性っていうとですね、あれ片手直拳のマザーズロザリオフルバーストというものがございまして、それのねあのバースト発動条件闇ザンザンなんですけど、闇ザンザン満たしてあの探検のコネクトで闇ザンザンが満たせると、覚醒スキルのアビリティ、おおすげえ、めちゃくちゃ欲しかったやつなんだけど、いや、やばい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 、なんか目当てのじゃないのに超テンション上がってる、なんかすげえ嬉しいな。なんなんだこの最近なんか副産物でやたら出るんだけど、引いてよかったな、課金してよかったな。なんかちょっとお金使いすぎたなと思ってたんですけど、何ゲー、これ俺土のパワラなかったんで、しかもモアデバンジャー、まあ強撃はまあ今の環境ではちょっと微妙なんですよ。スイッチ、あでも7周年で何が出るか分かんないですけどね、7周年の記念オーダーのためにね GM を貯めたいところではあるのに使ってしまったと、何をバカなことやってるんだと、まあ言われても仕方ないけど、全然もうそんなのいいに返さずまあ引いていくということで、さあこれは何の演出もないけどこれは持ってますね。なんだこのシノンのあの辺なんかファーストシュートだっけ、なんかあれですよね、あれがこうしてこうしてこうしてこうって感じで、あれがああなって、あれがあれであれだわ、とりあえずあれがあれなんだわ、これがこうあのカジッコのカジッコカジカジカジッコ
構カジカジしてる。なんかね、実はね、このインテグラル武器とかのブグ練習とか、この名工義塾先生に頼むじゃないですか。実はカジカジしてるんですよ、裏で。インテグラル系の石をね、実はね、かじり虫してるんですよ。カジカジかじってなんぼと。実はリズベットさん、そういう性癖があってですね、何をかじって生きてるんだと言ったところで、それをかじってどうするんだっていう話なんですけど、それは皆さんのご想像にお任せいたします。これで、かじっこ暮らしがまた1枚増えてしまいました。皆さんね、かじっこ暮らしっていうスキル知ってますでしょうか？待って、やめて、やめましょうよ、そういうの。よくないよ、マジで。はじめまして。私、アスデと言います。ヒートロンバースト。ああ、フルバーストいいね。これね、クリティカル戦。もうこれじゃねえんだよ。いや、これもいいんだけどさ。これ欲しいんだよな。これさ、キリトって書いてあるじゃん、これ。花園の誓いキリトって書いてあるじゃん、これ。アスナメインじゃね？で、こっちさ、花の祝福アスナって書いてあるじゃん。このイラスト、キリトメインじゃね、これ。皆さん、これどう考えても、これ、アスナメインなんですよ。これどう考えても、キリトメイン。これ、キリト、これ、実は目の錯覚で、これキリトのスキルなんですよ。こっち、アスナのスキルなんですよ。はぁ？マジで。1200円じゃないじゃない。さ、喉が、ステップ4と、喉が、ステップ4と、ステップ5が、これ、ちょっと待って、これさ、待って、どうなってんの、これ、ステップ5。25%じゃなくて、あ、すげえ、50%になってんじゃん。2分の1で俺負けたってこと？ざけんなし、マジで。これはさ、やってんな、マジで。もうさ、なんでさ、これさ、もう、突飛のさ、ほら、これあるんだよ、これ。これさ、普通のバーストなんですけど、これも結婚記念日なのね。これも結婚記念日なの。結婚記念日祭りできるんだけど、こんな奴らの結婚祝ったところで俺に何のメリットも一切なし。これさ、クリ率1000%でしょ？キリト2枚で火属性ダメージ100%上昇でしょ？で、あとはこれだよ。こいつ、これさえ当たればさ、アクセル中、クリダメ50%も上がるでしょ。で、アスナいっぱいセットしたら、火属性上がるでしょ。で、回復いっぱいするでしょ。もう最強じゃんかよ、これ。マジさ。なんで、だってさ、これさ、ステージ引いたところでだって0.006%でしょ。こいつらこっちさ、0.005でしょ。あ、何これ？これ常設スキル変わってる？もしかして。いつ変わったの、これ。変わった？これ。先陣かける強者切る。あれ？こっから変わった？もしかして。先陣？ひと夏のアウトロール。結構最近だよね、アウトロールとか言った。ロリポップとか入ってないの？常設スキル変わったの、これ。もう変わったら変わったって言ってくれよ、マジで。誰も 誰も言ったことねえけどな、そんなこと。まあ、たまに言ってくれる人いるんだけどさ、ずいぶん後でしょ、そんな。先陣、
新人で、このさこんマジで なんなのこのゲーム。いいけどさ、これさこれじゃねえんだよ、こっちなんだよ。お得ジェムパックがさ、だってこれ一周さ19,800円でしょ。だって19,856円ぐらいでしょ確か。あれ違かったっけ。ほら皆さん、これ19,858円ぐらいですよこれ。ほら一周なので19,889円なんで、これであのこれでこの19,800円ぐらい買っても、これが18,968円ぐらいなんで、19,568円ぐらいないと、こっちが19,888円ぐらいなんで、ふざけんなよマジで。こ何考えてんのこれ、この野郎マジ。こうしてやる、こうしてやるマジで。こんちくしょうめがよ。でもまあでもさ、これさこれ19,800円ぐらいするから、このスキルで、こっちがさ18,689円ぐらいするから、このスキル。これ当たったのはねすごくいいね。でこいつはもう持ってるでしょ、こいつ持ってるでしょ。こいつ一周した価値はあったね。お土のパーラなくてすげえ困ってたんで、まあ、そういう点ではすごく嬉しかったんですけど、あ、これはなんかちゃんとこのアイコンがアスナになってるっていうことなのね。まあ、これで、てかヒートロンって何？ヒートロンって何なの？なんかさ、新しいさ、何？モーション出しすぎ？じゃ、まあ、出しすぎるくらいがいいんだろうね、そのスキルリリース的にはさ。ちょっととりあえずヒートロンって何？ヒートロン、ここ角度これくらい。あーこれか。あれこれってあれじゃね、あの突闇のバーストの、あれも結婚記念日だっけ。これザザザザザ、あいってやつ。へえ、いいじゃん。おっせえな。いいじゃんとか言ったけど、おっせえな、これおっせえけど吸えんだよな。キリト2枚でしょ。残能的に、これは私にカオスグリーンアイズをやれと言ってるのでしょうか。でこれをさメゼロゼにするでしょ。あ、こっちメゼロゼにするでしょ。これあのレ・ミゼラブロザ、ロザレイエ・リゼラブルでしょ、レ・ミゼラブルでしょ、これで、スイッチして極の降臨の3のバフスラッシュデバフっていう効果があるんですよ。これを使うとなんかめっちゃダメージ受けるようになっちゃうんですよ。ふざけてますよね。なんでこれさめっちゃダメージ受けんだよって話で、このゲームふざけてるマジで。でこれさ勇気のさスキル、勇気のスキル2枚以上って書いてあるじゃん。ここ勇気いるじゃん、ほらこれ、ここ見えますか皆さん、ここ勇気いるんですよ。これ1もう2枚以上って書いてある。ここ皆さん、俺はあの霊感があるんでこれ見えてます。ここ勇気がいます。これ1枚で数えてよくないって思うんだけど、でもなんかこういうさこうやって2枚入れないといけないんだよ。でこの勇気とさこの勇気顔違くない？ほら顔違うんすよこれ。もう違うでしょこれ、誰だよこれ、これ違う人っぽくない？ほらこれさ
人間ですらないし、これ足がほらマーメイドとか言っちゃってる。これにもう違う人でしょこれ。いいのこれ、ユウキって言ってるけど全部ユウキって言っといたもん勝ちみたいな、そういうキャンペーンやってるんじゃんこれ。え、これさ、裏セットでどっちか満たしたら、こいつだってあれでしょ、フルバーストだから。フルバーストでもあれだ、あの貫突すると一番最後の条件だけ消えるんだけど、でも片方だけ最初フルバー起動すれば、裏す、あ、なんていうの、こうフルバービーもう一枚入れるってこと。フルバーでも、うえ、なんかゲップ出た。フルバーが、なんかもう一枚さ、でもこれさ、決戦の一つさんかぶってんだよ。でもこれ、こんな微妙なやつ入れるか。だって、火力効果4、高低値420しかないぞ。貫突したところで500でしょ、ふざけんなし、マジで。心眼は使えるってこと。ここにヒートロンでしょ。でもこれさ、でもこれこっち使えば勇気2枚条件がないわけだから、まあスキル枠は圧迫しないと。でこの結婚記念日、結婚記念日祭りすれば、どちらもひいひい突飛っていう感じでやっていけるというところで、これでなんとかカオスグリームアイズを倒していけると。でもさ、カオスグリームアイズさ、今の期間さ違うでしょ。だってでこれか、冥国聖岩魔？あ、違う、これ前回でしょ。これ前回でしょ、だって。じゃあ、あれ？今期のどれ？今期のないです、皆さん。あ、これか、ほら、今期違うんですよ。白竜でしょ。今当たったところでさ、どうす、42層とか行ってみるか、今度。うわー、マジ悔しい、マジで。なんでさー、ステージ引くか？バカみてえだけど。絶対当たんないよな。だって 0.006% だよ、これ。どんだけスキル種類数あったと思ってて、これ、ほら。星4すら出ないかもしんない、これ。